やろう。スペース取れるよね。斜めっていうか。これがなかなかいいんで。こうすげえ縦に長くなってる。こんな感じでね、長くなっちゃった、長くなっちゃったけど、一応これは安全対策、最近泥棒も多いから、一応抱えると、そう囲えるように、このタープは風がこっちからこう吹いてくるから、長い間焚き火したいね。で寝るときはあそこの幕を前幕買ったら閉じて終わり、っていう感じです。あ、腹減った。飯食いて。なんか入っちゃってるのかな。なんか入っちゃってるのかな。これ普通後ろに向ける。どう考える。テーブルのセット違うよ。テーブル別だよ。俺のセンス。おしゃれだね。もうこれ売ってないよ。別々。よし、これが本当に焚き火が始まるよ。新年明けましておめでとうございます。KP。じゃあ強風テスト大丈夫だ。ちゃんともうガイドロープ多めにやったもん。よいしょ。じゃあ皆様お待たせいたしました。焚き火タイムがやってまいりました。キャンプやってた放送を見てる方も多分おられると思うんでね、その人が悔しがるようなキャンプを今回はしていきたいなと思うわけでございます。ついてる。来ました。初火入れでございます。皆様盛大な拍手をよろしくお願い申し上げます。でブーなんだ。よし、もうここまで着いたらもう大丈夫だよ。天ぷらうどん、天ぷらうどんが今日の僕の飯とつまらない。
ことね。おじさん負けないよ。おじさん負けない。意地でも使ってやる。意地でも使ってやるこの野郎。上等だもんな。あ、もうほとんど割れてんじゃんこれ。いい勉強になった。俺そうおじゃくっと絶対こぼすから。こう置いたもん。こう置いて絶対映ってるじゃん。大丈夫？いただこうかしら。ね、つゆ入れて。メッシュが見にくいシャレオツなのに。あれ水分があんまないんだけど、どういうこと？いやもうこれ絶対うまいだろこれ。じゃあいただきます。じゃあね、こいつをね切って作っていきます。まずはお湯で沸騰してから。持ってきたよ。いっぱい持ってきた。だからでレモンサワーいただきます。最高だよ。最初に肉と一緒にやらなきゃダメってことね。失敗はしてねえよ。変なこと言うな。失敗はしてない。3センチこれなんか落としそうじゃないこれ。肉落としそう。何？いいね。ちょっとね斜めになってるのムカつくな。400ミリだとこのぐらいか。油無理だよ。綺麗には取れなかった。水変えただけだもん。これ入れます。で角煮を並べていくと。
え、すっごい油。やばいね。そう、角煮の素。油がやば、マジで。そう、焚き火台はね、これ知り合いが始めたメーカーの焚き火台。囲ってるところのメッシュのところにすいません、すいません、うるせえんだもんな。どんだけだよ。ベイベー。ああ、もうこれ、ああ、もう勝ち申したね。勝ち申したよ。勝ち申したよ、これは。勝ち申しただよ。じゃあもういただきます。餅いただきます。写真撮こう。最高。